皆さんこんにちは。ヨガインストラクターの宮城香です。前回の動画、座ったまま行うヨガはやっていただけましたでしょうか。で、今回は足にフォーカスをしながら行っていきます。で、足の内ももを特によく使っていくんですが、一応全身で動いていく軽いフローヨガになります。なのでキープ長めにしたい方はよりキープを長めにすると効果が出ます。で、気持ちよくフローで動きたい方は順番を覚えてバンバン進めてやってみてください。それでは始めていきましょう。それでは今日は座った状態から入ります。少し腕の練習をしたいので座ったまま足と腕の練習をちょっとしましょう。じゃあ手を後ろについて足を前に投げ出してみてください。で、後ろについて後ろに寄りかかると骨盤は後ろに倒れてる状態です。それでいいので、ももの骨を内外回してみましょう。つま先を動かすっていうよりは、ももの骨を内回しにしたり、外回しにするっていうイメージで動かしてみてください。じゃあ、ここから今度は骨盤を立ててみます。腰が丸まらずに骨盤、座骨で床を押して腰を立てます。それで内外やります。で、外回しをするときに大きくやろうとすると腰を後ろに落として外回しをしてしまいます。この場合、股関節、ももの骨を外に回すんじゃなくて、骨盤を後傾させて足を外に回すっていう感じになっちゃうので、立てたまま動かせる範囲でやります。で、骨盤を立てれないって方は、ちょっとお尻に高さをつけて、腰が丸まらずに上に伸びる。で、少し膝曲げてもいいので、ももの骨を外に回す、内側に回すっていう感覚を見つけてみてください。ももの骨を外に回そうとして骨盤を倒すんじゃなくて、骨盤は固定、ももの骨を動かせるようにします。で、これをちょっと覚えておいてください。じゃあ、今度は座りやすい座り方で座っていきましょう。で、さっきのお尻、座骨を床に下ろして頭頂、頭遠くです。ゆっくり息を吸って吐きながら少し背中を丸めてみます。手は前に落としていいです。体を丸める、背骨を丸めたとき、肩甲骨は大きく背骨から離れて広がっていきます。じゃあ今度は座骨で床を押して頭頂遠く。ちょっと胸を前に開いてみてください。押し出す感じ。そうすると肩は後ろに下がって肩甲骨が寄っていきます。もう一回背中を丸めると肩甲骨が広がる。胸を張ると肩甲骨は後ろで背骨の方に寄りやすくなります。じゃあこれを使って腕の付け根、腕の動きも連動させます。腕を後ろに回します。ぐるっと後ろに回したら肩甲骨寄りやすくなるので、胸を開いてみましょう。背骨の方に肩甲骨を寄せる。で、吐きながら内回しをかける。バタフライみたいな感じですね。で、腰背中丸めながら手の甲を遠くに押していきます。もう一回腕外回しをかけて胸を開く。内回しをかけて吐きながら手の甲を遠くに押す。そしたら右手が上、左手が下にして自分の背中を抱きしめてみてください。で、深く腕をクロスできるだけしていきます。で、骨盤を立てて腕くっつけたまま肘を曲げて手の甲を合わせます。きつい方は合掌してください。大丈夫な方は右手上、左手下です。で、下にある手を自分の顔の方に寄せてから手のひらを合わせます。これガルーダーサナの手になります。これを先に練習しといて、後でシークエンスの中に出てきた時はスッと組めるようにしましょう。じゃあさっきと同じようにお尻で床を押して頭を遠く。で、肩を後ろに引かないで前に押します。で、恥骨からみぞおち遠く胸を引き上げます。じゃあ指先が天井の方へ登るように、ゆっくりと胸を少し上に向かってあげましょう。
で、吐きながらみぞおちからお辞儀をします。で、ゆっくり体を立ち上げたら手を解放して一つ息を吐きましょう。もう一回腕の練習します。腕の付け根を外回し、胸を開いて手を後ろ、吐きながら腕の付け根内回し、腰背中丸めて手の甲が遠くへ行きます。もう一回外回し、ゆっくり胸を開く、吐きながら内回し、手を遠くへ飛ばします。今度は右手が上、左手が下じゃないですね。左手が上、右手が下で手をクロスします。腕と腕を重なったまま手の甲を合わせる。親指が自分の方向いているので、下の手を手前、自分の顔の方に引いて手のひらを合わせます。親指が向こうに向かないようにしてください。で、お尻で床を押して背筋伸ばします。じゃあ、恥骨からみぞおちを遠ざけながら、少し指先天井。肘を引かないで肘をちょっと前と上に伸びるようにして胸を開きます。ゆっくりみぞおちからお辞儀をするようにして背骨の動きと肩甲骨の動きを感じましょう。じゃあ上体を起こします。この腕の組み方だけは覚えておいてください。吐いて手を下げましょう。じゃあもう一回背筋伸ばしましょう。と遠く。では手を前について四つん這いになります。今日は四つん這いから始めていきます。チャイルドポーズですね。お尻をかかとの方へ引いて、おでこをマット。で、一度肘の力を抜いてください。で、ゆっくりと背中に向かって呼吸を通します。腰背中を広げるように、一度手を自分の方に寄せながら、背中をしっかり丸めて、おでこと膝くっつくかどうか。腰が丸まらない方は、尾骨を下げて、恥骨をおへその方に引き上げる。背中の上の方丸まらない方は、肩甲骨開いて、少し肋骨を閉じるようなイメージです。じゃあ顔を上げながらもう一回チャイルドポーズ。深く息を吐きましょう。で、今日は足がメインになるので、足頑張っていきましょう。手と手の間を見ます。ゆっくり上体を前。で、右手離れていいので一歩前に大きく出します。後ろの足、左膝から下を内側。で、つま先は立てた状態で内側。で、ゆっくり体を立ち上げます。で、この時に前に出した右足、お尻がこう上がってくるので、左右の座骨を床に向かって揃えていきます。右の腰が上がってるのを左の腰と合わせるようにすると内ももが伸びていく感覚が出ます。もう一回わざと右のお尻上げて座骨が床の方座ってる時と同じように落ちるように骨盤が床と平行で内ももの伸びを感じてください。で、膝が中にこう入ってこないようにももの骨を外です。ももの骨外回ししながら左の骨盤前に出さないように気をつけてみてください。股関節の高さを一緒。左手を天井方向。で、両方の体側をと伸ばします。右手はももの上。で、吐きながら軽く側屈をしましょう。右側に体を倒します。足、座骨を床へのイメージがないと腰が上がってきちゃうので、左右の座骨が下。内ももの伸びも感じながら、ももの骨外回しをしていってください。下にある手、右手を下ろせる方は、ももの前側からストーンと床の方へ。股関節で側屈をしないで、脊柱、背骨を使って緩やかに側屈をしていきましょう。では体を起こしますって、吐きながら手を下ろしましょう。両手を腰の高さが合ってるか確認をしたら、今度は踏み込んでいきましょう。ぐーっと右足の方に向かって踏み込み、反対の内ももを伸ばしていきます。戻す。もう一回、恥骨や座骨から内ももが遠ざかるようにして意識をしながら踏み込む。戻します。もう一回だけ。お尻の高さを変えないで、ゆっくりと踏み込んでいきます。じゃあこの骨盤の様子を覚えたら、後ろの足を直して、両手、右足の方に持っていきます。後ろの膝を持ち上げます。左膝を持ち上げて、かかとが内側に落ちます。
後ろの足の小指側を床についてから親指を踏んでください。で、右足の方を見て、右足は前、左足は後ろに押しながら体を起こします。そしたらここでもう一度股関節、今度は左のお尻が上がりやすいので、左のお尻と右のお尻の高さを揃えて座骨が床。こうやって恥骨を前に、さっきやったやつですね、座ってももの骨外に回そうとして骨盤を後ろに倒すんじゃなくて、左右の座骨が床でももの骨を外回しで背筋を伸ばしましょう。でそこから右のももの骨をもう一個外に回す意識、左のお尻が上がっていかないように踏み込みます。踏み込んだら背筋を伸ばして胸の高さで手を伸ばしましょう。手を伸ばしたら首を伸ばしてから右手の指先を見ます。ビラバドラーサナです。後ろの足をしっかり押してあげないとこうお尻が上がってきたので、左右の座骨、特に左の座骨をちゃんと床の方へ下ろします。で、体は中心の軸から大きく開きましょう。ゆっくり息を吸って、で、吐いて両足強く。で、左手を股関節、足の付け根、これが上がってこないように止めてあげます。右の手のひらを天井方向。で、ゆっくりと右の体側を伸ばしながら少し側屈をしましょう。右手の指先が天井へ伸びながら、もうちょっと余裕があれば後ろの壁、骨盤から肋骨が離れるイメージでリバースウォーリアーに入りましょう。ゆっくり上体を起こします。ピラバドラーサナ。息を吸いながら足を一度伸ばし、両足でマットをぐっと蹴りながらお腹引き上げます。右のももの骨を外に回しながら、体は縮めないで伸ばしていく。骨盤から背骨伸ばしながらゆっくりと右手をすねか足首の上。厳しければここにブロックを置いてみてください。トリコナーサナです。ここでも左の骨盤を開くときに膝が中に入りやすいので、左の骨盤開くときに右のももの骨を外回し。縮んでいかないで骨盤から背骨を伸ばします。で、首はすごく長く伸ばしてから指先の方、胸を開いたその先、天井の方を見ていきます。両足の力、後ろの足の力抜けるとこうやってプリッとただお尻が出てきちゃうので、後ろの足でもちゃんと床を蹴って体をお腹で引き上げて伸ばしていってください。もう一つ息を吸って、でゆっくり吐きましょう。さあ、上の手に引っ張られるように両足で床を押しながら上体を起こして一つ息を吐きます。そうしたらつま先、前の足、右足のつま先を少しイン、左足のつま先をちょっとアウト。ハの字みたいな形になります。で、左手が上、右手が下で自分のことを抱きしめましょう。抱きしめたら、反対ですね。右手が上、左手が下で抱きしめます。右手が上です。で、ガルーダーサナの手、さっき練習しましたね。肘を前に押し、恥骨じゃなくて座骨が床、頭頂が遠く。ゆっくり膝の方向に向かって膝がつま先の方向に向かって曲がっていきます。あまりにもこうニーしちゃう場合はつま先の方向を少し中に入れてください。で、座骨が床、頭頂が遠く。内ももが伸びながら使われる感覚を覚えてみましょう。もう一つ息を吸って、吐いてぐーっと踏み込む。足はマットを押し続けながら内ももを集めるようにして伸びます。もう一回、恥骨前じゃなくて座骨が床。ゆっくり足は前後、上下。押しながら座骨が下がるように。前と後ろに足を押し続けて、お腹はそれでも上に引き上げ続けてください。で、ゆっくり伸びます。内ももを集めるようにして伸ばす。伸ばしたら今度は、後ろの足、左足のつま先をイン。で、右足のつま先を正面に向けて、後ろのかかとを上げましょう。で、背筋を伸ばします。両膝が曲がっていいので、まず軽く踏み込みます。ここでも座骨が下です。座骨が下、両膝曲げたら、
ゆっくりと骨盤が前に倒れないで、この骨盤のまま膝を伸ばせるように足の付け根を伸ばします。両足でマットを前後に押してお腹は引き上げてます。ゆっくりと肘は前で、おへそを縦に伸ばすようにして、最初に練習した指先が天井の方へ上がっていくようなイメージ。ここで両足でマットを前後、お腹を引き上げるで内ももを使ってください。じゃあ体を立ち上げて一つ息を吐いたら、足の付け根から体を前に倒します。右足頑張って右足の方に体重乗せます。後ろにある左足を前に蹴り出したら、内もも同士をぎゅーっと中心に寄せていきます。足の付け根を後ろに引いていきます。膝を深く曲げてると足首までかかるので、かけられる方は足首まで。で、肘を前。後ろに引いた恥骨からみぞおちを引き上げて、指先を目線の先に持ってこれたら持ってきましょう。ガルダーサラです。足を組んでるんじゃなくて、内もも同士を押し合って、それを後ろに引いてます。その力を今度はお腹で引き上げてみぞおちの方でです。ゆっくりと手を解放したら、足をほどいて手をマット。で、お尻の力、ももの力を使ってゆっくり左足を天井の方まで上げてみましょう。そこから顔を上げます。そーっといきます。後ろにある左膝を右足の小指側、かかとの後ろに下ろしていきます。足と足、内ももをギュッと絞るような感じで下ろしましょう。お尻をマットにつきます。マットについたら背筋を伸ばします。お尻両方の座骨が床に落ちない場合はブロックを入れてください。で、膝が倒れようとするので、ここも内もも同士を中心に寄せて上に伸びてください。息を吸って吐きながら軽く体をツイストしましょう。右にツイスト。右手を後ろ。頭を遠く。で、座骨で押した力を頭頂に伸ばします。内ももで中心に集めた力を上に引き上げていってください。ゆっくり呼吸をします。後ろに倒れてるなと思ったら、お腹と足を近づけるようにして、上に伸びながら優しくツイストしましょう。では体を戻して一つ息を吐いたら、左手を後ろについて、左膝をつきます。で、右足を伸ばしましょう。で、下の手、肩の下に手を置いて押し上げながら、右手を天井方向。で、首を長く伸ばします。下腹部のあたりから足、背骨、遠くへ伸ばす。余裕がある方は、右足を持ち上げて少し骨盤周り、お尻を鍛えていきます。そこから右手を頭の向こうの方に手のひらを返して頭の向こうへ伸ばしていきましょう。後ろに伸ばした足、右足と右手を引っ張り合うようにして体をしっかりと中心から押し出します。じゃあゆっくり右手をマット。で、膝を下ろしたら今度反対向きになります。で、チャイルドポーズ。一度お休みをしましょう。背中に呼吸を通して、で、丁寧に吐きます。同じ流れでいきますね。もう一回背中に呼吸。じゃあ顔を上げて前を見ましょう。ゆっくりと上体を前。左手離れていいので、左足を前に持っていきます。後ろにある右足の膝から下を内側。で、つま先を立てた状態で内側に入れて、体を起こしましょう。今度は左のお尻が上がるので、左右のお尻の高さをまずここで合わせます。合わせるだけで内ももが伸びていく感覚が出ると思います。なのでそこを意識してみてください。で、座骨が下、頭頂遠く。で、ゆっくり背筋伸ばしたら左手はももの上。右の体側、両方の体側伸ばすように右手天井。で、
べちゃっと股関節からいかないで、みぞおちのあたりからです。軽く側屈をします。ここも意識しないとこうやってお尻が上がってきちゃうので、座骨が床のまま内ももの伸びを感じながら側屈軽くでいいです。で、左手内側に下ろせそうな方は内側。膝が中に入ってくるのを少し止めてあげてください。左のももの骨を外回ししながら、少しずつ股関節の動き、内ももの伸び、背骨の動きを感じます。上体を起こしましょう。吸って吐いて、もう一回股関節の上にいて、腰でもいいです。同じ高さ。そこから踏み込みましょう。踏み込んでいくときもお尻が高さが変わらないようにゆっくり踏み込む。で、戻ります。戻るときは前の足で蹴ります。もう一回恥骨から内ももが伸びていくイメージで踏み込む。で、戻る。体、骨盤を後傾させないで背筋伸ばしたまま踏み込む。内ももの伸びを感じたら戻ります。そしたら今度は左足の方に行きましょう。右足の位置を直します。で、右足の膝を持ち上げて、かかとが上がった状態、足の指でマットを蹴ってます。で、右のかかとを内側に下ろして前を見ます。左足の方向ですね。左足は前、右足は後ろに押しながら上体を起こして、もう一度股関節の高さを見ます。今度は右のお尻が上がりやすいです。なので左右の座骨が床、骨盤を前に押し出してたら、恥骨は少し体の中に引いて頭頂が遠く。で、股関節の高さ同じ状態で踏み込んでいってください。後ろの足の内ももが伸びながら使われる感じです。両手は胸の高さで手を伸ばします。首筋伸ばしてから前の手、左手を見ましょう。恥骨を前じゃなくて座骨が床。で、両足でマットを踏み続けてます。下と前に向かって、両サイドに向かって押す。で、それをお腹で引き上げて体の軸を取ってください。もう一つ呼吸しましょう。そしたら右手を股関節のところですね。ここから動かないように止めてあげてください。左の手のひら天井。で、少し体側を伸ばすように手を上げていきます。お尻が上がっていかないように意識すると、ちゃんと内ももが伸びていきます。もうちょっと余裕があれば、後ろの壁目指して手を遠く。では無理のないところでいいと思います。では上体を起こしましょう。ヴィラバドラーサナに戻る。そこからゆっくり両足を伸ばして、両足の力を押しながらお腹を上。左のももの骨を外に回しながら潰さないでください。自分自身を引き上げて関節にスペースを与え続けながらゆっくり入っていきます。すねか足首に手を置いて骨盤から背骨を伸ばす。首も長くしてから胸を開いて右手が天井方向です。左のももの骨を外に回すだけ意識しちゃうと骨盤がかぶさってきます。骨盤を開くだけ意識しちゃうと少し左の足が内回し入ってくるような感覚が出ちゃうので、両方を意識してください。で、足ももの裏や内ももの伸びを感じながら足の強さで体をしっかり引き上げましょう。じゃあ軽く膝曲げて押す力で起き上がってください。で、一息つきます。前にある左足をちょいとイン、後ろ足をアウト。で、つま先が外を向く状態。骨盤前に押し出さないで座骨が床です。ゆっくりと右手が上、左手が下で自分のことを抱きしめます。で、肘を曲げて手の甲を合わせます。背筋を伸ばしましょう。反対ですね。左手が上、右手が下です。すいません。で、手のひら合わせる。座骨が床、頭頂が遠く。つま先の方向に向かって膝を曲げます。内ももが遠くへ遠くへ伸びていくイメージをしてください。
骨盤前に押し出さないこと。ももの骨外回しだけど座骨が床です。ゆっくりと内ももを中心に集めて引き上げるようにして伸びる。もう一度膝を曲げて、つま先の方向に向かってちゃんと膝が曲がるように。外に開くだけじゃなくて、ももの骨を外回しする意識をしてください。で、上に伸びながら真ん中に集めて頭遠く。そしたら後ろの足のかかとを持ち上げます。前の足のつま先を正面に向けながら、両足でマットを押した力でお腹を引き上げましょう。まずは両膝を曲げます。骨盤を前に倒したくないので、骨盤立てたまままず両膝が曲げられるように。で、この骨盤変えないで膝を伸ばせるところです。膝伸ばして骨盤が変わるんだったら、少し浅いポジションでやってみてください。で、呼吸をします。両足でマットを前後に押した力をお腹で引き上げて、肩は引かないで肩甲骨から肘を前に押す。で、指先が天井の方に上がっていくようにして、ちょっと胸を開くような形です。では、体を正面戻したら、股関節から少しお辞儀をします。左足に体重を乗せて、後ろの足を前に出します。ももとももをくっつける、付け根のあたりでくっつけながら、お尻を後ろに引きます。で、深く膝を曲げると足首までかかります。足首までかからなくても大丈夫なので、集めた内ももをちょっと後ろに引いて、で、その分胸を引き出していきましょう。で、指先を自分の目線の方向に伸ばしていきます。ガルダーサナ。引っ掛けてとどまるんじゃなくて、内側に寄せ続けて、それを上に引き上げ続けてください。で、呼吸は胸に入れましょう。では手を離して足も解除します。で、両手をマット。で、ゆっくりと右足を天井方向に今度は上げましょう。そこから右の膝を軸足、左足の小指側のマットの方に持っていきます。足をクロスする形でゆっくり膝を下ろし、お尻を床に下ろしていきます。背筋を伸ばしたら、体をそーっと左側にツイスト。膝が倒れていきやすいので、足の裏を床につけて、で、ゆっくりツイストしましょう。腕の力でぐいぐいいかないで、お尻が床、胸が上。体幹の力で少し軽くでいいです。ツイストを入れます。左のお腹を前に向けるように意識をしてあげると、少し下腹部の力が入っていきます。後ろに頼りそうになったら、後ろの手で床を押して背筋を伸ばす手助けをしてあげてください。もう一つ呼吸します。じゃあ状態を直しましょう。で、一つ息を吐きます。そしたら今度右手を後ろについて、で、右膝が床。で、膝をついた状態、肩の下に手、で、左足を伸ばします。で、下腹部のあたり、股関節から足を遠くに押す。で、手に乗っからないで手でマットを押し上げて、自分の体を持ち上げます。で、左手を天井方向です。胸の中心から手を伸ばします。体の軸から全身を広げていきます。余裕がある方は、お尻ですね。左のお尻を使って足を持ち上げます。で、後ろに行かないようにしてください。で、そこから上に伸ばしている左手は手のひら、頭の方向。で、体側を伸ばすように、足と腕を引っ張り合って伸びをしましょう。体の軸がどっちかに引っ張られるんじゃなくて、中心から両方とも押し出していけるようにします。では、そーっと左手をマット、膝を揃えて、で、チャイルドポーズ入りましょう。息を吐きながら、チャイルドポーズ。
で、肘の力抜きましょう。腰背中に呼吸を送り込みます。いかがでしたでしょうか。今回は内ももを使ったシークエンスを組んでみました。で、内ももをただ寄せるために使うんじゃなくて、伸ばしながら使うビラバドラーサナ B の時だったりとか、ビラバドラーサナ、今回入ってきたのはビラバドラーサナじゃないんですけど、サンチャラナーサナ、ハイランジの状態で内ももを伸ばしながら使うをやっています。なのでヨガのアーサナの中では内ももをただ寄せるだけじゃなくて伸ばしながら使うアーサナっていうのがたくさん出てくるので、その時にただ膝を踏み込む、足を踏み込むよりもももがどういう感覚かなっていうのを見ながら練習をしてみると効果が変わるかもしれません。自分の体に意識を向けながら一つ一つ丁寧にアーサナをとってみてください。それではまた一緒に練習しましょう。ありがとうございました。